42分発普通列車次駅です。まもなく5番乗り場到着いたします。上り列車からの接続お待ちを行います。恐れ入りますが、列車発車までしばらくお待ちください。ただいまお客様の乗り換え待ちをしております。恐れ入りますが、もうしばらくお待ちください。お待たせいたしました。今日も JR 西日本ご利用いただきましてありがとうございます。この電車は普通列車の岐阜川方面次駅です。手原、岸部、厚生、三雲、岐阜川の順に終点の柘植まで各駅に停車いたします。列車8両で運転しております。お手洗いは一番後ろの車1号車に2箇所ございます。お客様にお願いいたします。車内で出ました空き缶、空き瓶、ペットボトル、またその他ご不要なものはお持ち帰りいただきますよう車内理解にご協力をお願いいたします。車掌はクラウドです。終点柘植までご案内いたします。次は手原です。
まもなく手原でお出口は左側です。次は石部です。
です。お出口は左側です。次は構成です。まもなく構成でお出口は右側です。
号リングマです。お出口が左側です。車内温度維持のためドアはボタン式となります。お降りの際はドア横にあります開けると書かれましたボタンを押してお降りください。また車内で出ましたご不要なものはお持ち帰りいただきますよう車内メカにご協力をお願いいたします。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。ギブターです。
まもなく貴部川です。お出口は左側です。しがらき高原鉄道、近江鉄道線はお乗り換えです。車内で出ましたご不要のものはお持ち帰りいただきますよう、車内以下にご協力をお願いいたします。
次はテラスショーです。テラスショーです。お出口が右側です。次は高架です。まもなく高架です。お出口は左側です。お降りの際はドア横のボタンを押してお降りください。また
た車内で出ましたご不要なものはお持ち帰りいただきますようご協力をお願いいたします。次は油木です。油木です。出口は右側です。
しありがとうございました。まもなく終点次です。お出口は右側3番乗り場に到着いたします。関西線下りガウムズ行き22時49分8番乗り場から発車いたします。この電車到着後、回送電車として車庫に入ります。この先ご乗車できませんのでご注意ください。また車内で出ましたご不要なものはお持ち帰りいただきますよう、車内理解にご協力をお願いいたします。お持ち帰りいただきますようご協力をお願いいたします。なお降りの際にはドア横にあります開けると書かれましたボタンを押してお降りください。ご乗車ありがとうございました。終点の次です。